来るってことで向こうにいるね VAB の方たちもいるんですけど、コースレコード持ってる方もいてちょっと来てくれるって感じで来てくれたんですけど、ちょっとね今日はタイム望めないということで、あんまりがっつり走らないとは思うんですけど、ちょっとね VAB 集まってるんで楽しく走りたいと思います。一応コースはねこんな感じで、結構日陰がやっぱりまだ濡れてるっぽくて、他はかろうじてドライかなっていう感じなんですけど、ちょっとねタイムを狙える路面ではないと思うんで、今日はねちょっとタイム狙えないと思うんですけど、まあ次来た時のためにねコースをしっかり覚えて体に染み込ませておいて、次来た時にはバンとタイムを出せるように、ちょっと今回2枠走るんでちょっと走っていきたいかなという感じです。午前中はねこれ走行会です。っていうかその急勾配これ分かる？あっちめちゃくちゃ坂なんだよね。想像と結構オンボードとか見ると分かんないんだけど、生で来るとかなりの勾配です。
結果ですけど、ベストが30秒906、セカンドが31秒184、1コーナーの2コーナーあそこが滑るのと、あっちのてっぺんの上がもうとにかくアンダーで、そこだけなんですよね滑るの。なんでここさえうまくクリアできればもうちょっとタイムアップできそうな気はします。なんですけど、2本目は31秒5とね、ちょっとね、なんかね、リアのオーバーがね、もうとにかくすごいことになっちゃってて、なんかリアのオーバーを抑えられず、ちょっとうまく走れなかった感じですね。踏みたくても踏めなくて、で踏んでもちょっとアンダーでちょっとどっか行っちゃうっていうような感じで、でね、進入でコーナーの進入でこうインに寄せていくとき、ノーズ入れていくときのアンダーもなんかちょっとすごいひどくて、ちょっとね、そこがどうにかなればっていう感じではありました。まあエンカルも引いたってハーフウェットでっていう感じなんで、まあ次ドライ来たら何秒出るかなっていうような感じですかね。はい、という感じで、今回はね以上になります。明日また東海遠征でそのまま美浜の壮行会行きますんで、そちらもお楽しみに。はい。